ではご乗車いただいております。このロープウェイは宇土山の山頂日本大学と久能山山と山とを結ぶロープウェイで、長さ1065メートル、55名乗りの場から約5分間で連絡が秋も深まる。11月の終わりにかけましては、こちら一面紅葉が広がります。それでは左でですね、両駅の中間地点でゴンドラがすれ違います。梨地色に青いの子もお姫様を乗せたおかごをイメージしたゴンドラ、よかったら手でも振ってあげてみてください。それではすれ違います。こちらの外側が黒色、お殿様を乗せたおかごをイメージしたゴンドラです。それしております。そしてたくさんのビニールハウスが、久能特産の石垣市場を作っておりますビニールハウスです。ハウスの中に石垣が組まれておりまして、9月にイチゴの苗を植えますと太陽の熱が、
撮影してるんですかな。どうでしょうかね。はい、喜ぶわ。